一輪を恐れぬ不貞な輩ども、火の力により罰を受けよ。卑弥呼様のお告げ通りここまで来たのに声が聞こえなくなっちゃいました。もしもーし、卑弥呼様、火の光で目がくらんでいるぞ。すべての事象は我が盤上にある。新たな駒、試してみるには良い機会か。カンナギよ、この秋にまた光を集め、卑弥呼の再来を招く伝説がある。我も一度尊厳廃したが、光を集めているところに。存外使えるとまい。いや、我が毛利の兵の話だ。うわ、やめてください。これは卑弥呼様をお招きするための光です。ガチが当たりますよ。あの人、さては悪い人ですね。毛利さん、私がズバッと懲らしめてきます。カンナギ、一応と卑弥呼の加護である。了解です。貴殿も日輪信仰に帰依するがよい。もはや駒にもなり得ぬ。我が盤上の塵くず、聞け、カンナギ、卑弥呼など、もとよりこの地にはおらぬわ。それがどうした。我が導け。我が策に陰りなし。卑弥呼様に代わり、手駒にしておいて静着であった。あなたのような人にお天道様の力は使わせませんよ。お示しません。いや、討伐大将、兵の絶命を確認。元成様、雲が日輪を覆い隠してしまいました。これでは大船には使えませぬ。小娘の仕業だというのか。我が盤上になき行動は慎め、カンナギ。言っても無駄か。我は日輪の申し子、まぶしき光にひれ伏せ。弱い者いじめも強い者いじめもダメです。受け入れよう。我に隙がある。我に一時響き。前に費やした弾薬、無駄ではないと信じる。小娘、我と張り合うか。照らしたまえ日輪よ。負け戦など我が策になし。我が全てを覆してみせよう。おお、元成様のお力で再び日輪が。聞こえ、別姿勢を受け入れろ。それ自体は恥ではない。小賢しい。寺様凛。こういう時の作戦は、そう、白旗です。弱気になるな。それがしは主を信じるのだ。我らは生き様を持つ駒だ。我が秋の地を汚せしつつ、死してあがなえ。一輪よ、我らをコマと捨てるか。
今ここで我らを雇いたいと。無理だな。次の戦場が我らを呼んでいる。